にちは、ありんです。今日も動画を見てくださってありがとうございます。今日は雑談。ちょっとゆるーく飲みながら動画を撮ってみようかなと思って今回動画を企画してみました。インスタグラムのストーリーでたくさん質問と投げさせてもらって、それリアクションしてくださった皆様本当にありがとうございます。はい、ということで、私結構お酒を飲む人なんですけど、ちょっと年の近い先輩や同僚と思って一緒に飲んでもらえると嬉しいです。ということで、第1弾はちょっと豪華に行こうと思ってお惣菜買ってきました。あとは、じゃん。初回ということで、最近ハマっているワインを買ってみました。これラベルが可愛いロゼワインです。食べながら、話しながら、語りながらいきたいと思います。ということで、早速動画スタート。ということで、突然始めた企画ですが、皆さんいかがでしょうか？結構参加してくださって、本当に嬉しかったです。今回はちょっとワインを買ってみました。正直パケ買い。クラムボンワイン。ドライアプリコットや花のような香りが特徴的で果実味あふれる味わいの辛口ですということで、辛口のロゼワインで、ちょっとずっといつかやりたいなと思ってたんですけど、このタイミングで買っちゃおうと思って、こちらじゃじゃーん、コンランショップで買ってきたんですけど、ワイングラスをちょっといいやつを買ってみました。こんな感じでしっかりここに入ってて嬉しい。じゃーん、こちらのワイングラスを購入しました。ちょっと洗ってこようかな。なんか全然料理はそんなしないんですけど、キッチングッズ私結構持っててちょっと怖い。じゃあちょっとついで乾杯していきたいと思います。かわいい。じゃあぜひ皆さん見てる方、飲める方は一緒に飲んでもらえると嬉しいです。ということで乾杯。美味しい。本当はでもやっぱ生がいいな。生がいいけど今日は優雅にいきましょう。これをちまちま飲みながら語りたいと思います。よし、で今日のご飯はデパ地下でよく見る RF1 さんのお惣菜買ってきて、とりあえず温めてお皿についだんですけど、まずこちら、おいしそう、旬を楽しむイチジクと燻製ハムのサラダ、そしてこちら、この一つ宮城県産ホタテのクリームコロッケとグリルエビとエリンギのハーブレモンソースという夜ご飯を買ってきました。これで2697円となかなかいいお値段したので結構たくさん買ってきたイメージだったんですけど、意外と少ない。足りるかな。でこのフランボワーズドレッシング、美味しそう。これショーケースっていうのかな、並んでる中でなんだこの美味しそうなサラダはと思って、こんなに美味しそうなサラダがあるんだと思って、ちょっとこれは即決でしたね。よし、じゃあいただきます。いやー、いい気分。このワイングラスはめちゃくちゃ軽いんですよ。今まで100均のグラスを使ってたんですけど、正直そんなにグルメじゃないので味の違いはわからないんですけど、やっぱりこの薄いグラスだと全然違うっていう風に聞いて、なんかそういうのを分かる人にそろそろなりたいなと思って、これ4000円ぐらいだったんですけど買ってみました。ディスプレイ飾ってあってすごく綺麗だなと思って
なんかネットとかでもたくさん売ってますけど、やっぱ見ないとわかんないし、あんま高すぎるとそれもそれで難しいし、やっぱ気に入ったのがある時に買った方がいいかなと思って。ちょっと本題まで長すぎる。今回の動画はフルテロップだったりとか商品画像いっぱい差し込んだりとか、そういう結構凝った編集はせずに行こうかなと思ってて、本当に飲み会みたいな気持ちで参加してもらいたいなと思ってます。だからちょっと見にくいかもしれないんですけど、本当にご飯食べながらとか飲みながらとかで見てもらって、結構続けていきたいなと思ってるので、気楽に出せる動画を作りたいなと思ってこういうスタイルにしてみました。なので、月に1回ぐらいとかでも仕事終わりとかにこんな感じでお惣菜とか買って美味しいお酒買って飲みながら撮るみたいなの入れていきたいなと思うので、質問とかトークテーマ的なものはインスタグラムに投稿して、ストーリーに投稿して、それを元に話しながら飲みながらっていこうかなと思うので、本当にインスタグラムをぜひチェックしていただけると嬉しいです。美味しい、本当に美味しい。よし、じゃあそろそろ本題行きましょう。普通に質問コーナーとどっちがいいですかっていう風に聞いて、質問コーナーがいいですとか、私の意見をいっぱい聞きたいですって言ってくださった方も本当に多くて、それはすごく嬉しかったんですけど、やっぱりなんか自分の考えを一方的に言うところが多いから、 YouTube ってなんかみんなで喋るような感じで意見交流というか、みんなの同世代の意見を聞くみたいな感じでできた方がいいのかなと思って、ぜひ積極的にコメントとかお願いします。ということで、まず初回のテーマ、アラサーの人間関係についてということで募集してみました。はい、全部大まかにくくると人間関係についての話で、4つ質問投げてるので、それについての回答を見ながら話していきます。じゃあまず1つ目、飲み会は好きですかというご質問、たくさんご回答ありがとうございます。まずは結果が何人答えてくれてるんだろう。はい、極力参加したいですっていう飲み会好きさんが176、それと反対に極力行きたくないっていう嫌いな人が174、行きたいけど仲いい人に限りますっていうのが576。こんな感じの結果になりました。正直これはこうなるかなとは思ってたんですけど、ちなみに私は1と2の間自分で作った質問でそんな中途半端な回答するなって感じですけど、1と2の間かなって思ってて、結構飲み会が私にとっては仲良くなるチャンスの場であったりするので、本当にこの人は人として無理っていう人との飲み会以外は極力参加したい。だから仲いい人の飲み会もだし、仲良くなりたい人の飲み会とか、仲良くなりたいっていうか仕事とかでもプラスになるかもっていう人とかとの飲み会も、極力参加したいっていうところで、1か2かなっていう感じで思ってます。その理由はっていうことでたくさんコメントしていただいたんですけど、まず行きたくない方のコメントいきましょうか。長時間の会話が疲れてしまう。仲いい人でないと気を使いすぎるから疲れる。お酒が飲めないのでそこにお金使うのがもったいない。そこまで仲良くない人に酔った姿を見せるのが恥ずかしい。職場の飲み会はすごくピンクっぽくなるからあまり乗り気はしません。実りのない集まりに行かなくなりました。飲み会の場の空気に疲れてしまうので年を取りに連れて行かなくなりました。限られている体力とお金を浪費したくない。気を使う。あんまり飲まないからコスパ悪いとかかな。特に飲めないからっていう理由を添えてくださった方に多かったんですけど、やっぱり昼にカフェに行きたい。カフェとかでもいいし、飲むのはお金使うしコスパ悪いみたいな回答が多くて、これは本当に飲める人と飲めない人で大きな壁あるんじゃないかなと思ってて、私はとにかく飲み会の方が好きなので、逆に仲良くなりたいみたいな段階でカフェに行くのが結構苦痛。お酒あったら大概楽しくなるけど、シラフだと気を使いすぎて気疲れがすごい。だから本当に
旅行も2人で行けますぐらい仲いい人とか、なんかそのぐらいの関係値ができてたら全然一緒に行くのありなんですけど、その前の段階で一緒にカフェに行く方がしんどいなと思って、これね本当にだから私友達結構飲める人が多いんですよね。でもこれはなんかどっちがいいとか悪いとかじゃないから、ちょっと諦めるしかない、住み分けるしかないところなのかなと思ったりします。で、逆に飲み会が好きな人の意見なんですけど、人と会うのが好き、人と話したら元気が出るっていうもう根っからの陽気な人とか、みんなでワイワイ楽しくしている雰囲気が好きなのでよく参加します。飲み会に行って得られる仲間感が好きなので行くようにしてます。飲むと素の自分を出せるから、普段知れないことを話せたりして仲良くきっかけにもなるかなと。飲み会楽しいです。日頃の仕事の癒しです。そんな感じで、多分お酒というか飲み会が好きっていう人は結構飲むことで素の自分を出せて逆に気楽に過ごせるっていうタイプが多いんじゃないかなと思って、私自身がそうなんですけど、本当に多分私根っこが結構明るいんですけど、普通に暮らしてたらいろいろ気使ったりとか顔色伺ったりとかいろんなことが気になりすぎて、あんまりちょっとだけ硬くなるみたいなところがあって、それが飲み会だとなんかいろいろ気にならなくなるし、もしなんか出現しても酔ってたせいにできるしとか、なんかそういう風にお酒の力を借りてるみたいな気持ちが多分結構強いだと思う。そう、普通に話してたらあんまり聞けない話が聞けるし、いろんな裏話聞けるのが好きとか、私も本当にそんな感じで飲み会大好き。限られている体力とお金を浪費したくないっていうので、本当にお金は絶対かかるなと思って、そういう意味ではやっぱ参加する飲み会は結構選別はしてるかなと思います。飲み会好きって言っても圧倒的に会社の飲み会が多くって、友達とは月に1回も会わないぐらい、たまーに会うぐらいなので、そういう時はちょっとおしゃれなお店に行ったりとか、がっつりお金をかけてちょっとおしゃれなお店に行く時間も有意義に過ごしたいっていう風に結構そこは切り分けてるかも。会社の飲み会とかは結構私はへこへこ年上の人と飲むことが多かったりするので、ちょっと多めに払ってもらえたりすることもあったりするかな。お酒の件は前新入社員の方に伝えたいみたいな動画で一回なんかちょっとだけ炎上まではないですけど賛否を生んでしまったことがあって、そう、あれなんで炎上したんやったかな、ちょっとあんま覚えてないんですけど、でもなんかやっぱりランチって仕事の勤務時間内だから、勤務時間外で誘うってなったら土日に誘うより夜に誘う方が多分多くって、飲み会しようって声かけてくれるパターンが多いと思うので、それを断るんだったら代わりにお昼今日一緒行きませんかとか、そういうことを言ってくれる後輩の方が絶対可愛いと思うんですけど、ちょっとなんで炎上したのか忘れちゃった。炎上っていうほどじゃないですけど、結構コメント欄で叩かれてた気がする。で、私も大人数の飲み会はそんな好きじゃなくて、やっぱ席転々とするとあれですよね、なんか本当に右と左どっちの会話に入ろうとか、あの人が入れてないとか気を使うことが多くなりすぎて、私もできたら2人が好きだし、多くても3人とか4人とかぐらいの方が好きかなと思います。今子供がいるのでって書いてる方いた。お子さんがいる方は飲み会に誘ってほしいか誘わないでほしいか、できたらちょっとオープンにしてもらえるとありがたいなと思ったりします。子供がいるのでたまには外で大人の会話がしたい、育児の話とかではなく。そうなんだ。なんか独身だとやっぱ子供の話をしたいかなって思ったりとかして、お子さんどうなんですかみたいな、どうなんですかってちょっとあれやけど、なんか子育てについての質問を逆になんか振ってしまうみたいなことあって、なんかその方が入りやすいかなって思ったんですけど、逆に子供の話とかこんなとこまで振ってくんなよっていう感じですかね。知らない人がそんな
言ってきてもまあ確かに楽しくないのかな。お子さんがいる方とかもう本当に誘うか誘わないかって結構迷うし、誘うとしたら早めに誘わないとか段取りあるだろうなとかいろいろ考えちゃうんで、なんかその結果やっぱ誘ってほしくない人もいると思うんですけど、誘ってほしくないか誘ってほしいタイプかだけ分かってれば、誘ってほしいって言ってもそんなに毎週誘うとかないですけど、忘年会とかそういうちょっとした節目のタイミングとかそういう時とかだけでも誘った方がいいのか、逆に断るのに気を使うのかは知りたいかも。それでも本当に人によると思うんで、その私に伝えるっていうか一緒のコミュニティの人とかにそれとなく伝えてたらいいんじゃないかなと私は思ったりするんです。あと私みたいにお酒好きな人からのコメントで、酒癖が悪く酒癖悪い自覚のある方は普段どうやって飲み会に参加しているのか気になります。杯数とか決めてますか？私は酔うとお酒が止まらなくなり記憶も飛ばします。知らない人にも好みます。酒癖変えられるなら変えたいです。美味しいこのコロッケ。ホタテのクリームコロッケ美味しい。私はまあまあお酒飲めるし、酒癖はそこまで悪くないと思う。でも記憶もなくすし、次の日の二日酔いもすごいするんですけど、知らない人に絡むとか、なんかその絡み酒みたいなのあんまりないかもしれないな。だから杯数も決めてないし、どうだろう、酒癖悪い方なんかアドバイスあったらください。私知らない人と絡まれるの結構嫌いでせっかくこのメンバーで飲みに来てるのに第三者に話しかけるの本当にやめてってなっちゃうかな。そういう人に出会って一回怒られたらもう絡めなくなるんじゃないですか、トラウマになって。わかんないけど、私酔ってる時の態度がその人の本心というか本質に近いものだなと思ってるので、酔った時に暴言吐く人とかって結構この人はいつもは殻をかぶってるけど本当はこういう風に思ってるんだって捉えます。なのでそういう人とはどんどん飲まなくなったりするんですけど、やっぱりこう理性で抑えてたものをお酒に飲まれて解放しちゃうっていうことだと思うので、その酔った時の振る舞いが結構自分の素に近い状態なんじゃないかなと思うんですよね。だから酔って他の人に絡んでいくようなタイプってもっといろんな人と話したいとか思ってるんじゃないかなって思って、だから出会いを増やすとか人とたくさん接する仕事に就くとか、なんかそういう風にしたらもう話したくないみたいになって絡み酒しなくなるんじゃないですか。どうでしょう。ちょっと話それすぎてよくわかんないかもしれないけど、飲み会はやっぱ好き嫌いあるし、アラサーのライフステージ違いすぎて誘いづらいとかもあると思うので、でもほんとどっちがいいとか悪いとかじゃないけど、お互いがどういう人かが分かってた方がお互いやりやすいと思うから、そこは、飲める側も飲めない側もやっぱ自己開示あらかじめ言っとく方がやっぱいいですよね。なんか飲み会に行きたくないのに無理して来てる人がいる飲み会が私あんまり好きじゃないから、飲めないしお金使いたくないからスタバがいいとかだったらそれを言ってもらった方が無理して飲み会に来るよりは100倍いいかな、私の場合は。なんかそれで後からまた楽しくなかったと思われる方が来ないより全然嫌。はい、これは一意見として聞いてもらいたいです。ということで、じゃあ次。親友よく会う友達はいますかということで、これ私が選択肢ミスって0人っていうのをなくして1以上で募集アンケートを取ってしまったんですけど、結果はこちら。1人から2人が623票、3から5が525票、6から10が83、11人以上が19ということで、結構少人数な結果になったかなと思います。私の場合は親友って言えるなと思ってた存在は学生時代の頃めっちゃくちゃ多くて、学生と新卒数年働いて数年ぐらい
の間はめちゃくちゃ多くって、この人の結婚式もこの人の結婚式も行きたい、もうベストフレンドっていう感じだったんですけど、今はもうまるっきし会わなくなって、今でも会ってる友達って多分3人かな。その会う頻度も全然年1会うか会わないか、1人は 2,3 年に1回会うか会わないかとか、なんかそんな感じなので、これで入れると、かろうじてよく会うのが2人かなぐらいです。でこの結果を見てもらってもやっぱりそんなにアラサーになって、アラサー以外の方も回答してると思うんで全然いいんですけど、このぐらいの私の視聴者さんぐらいの年だとやっぱりこのぐらいギュッと限られたコミュニティで過ごしてる人が多いだろうなと思います。限られたコミュニティで過ごすっていうとなんかちょっと悪いな。なんだかんだそういうもんかなと思います。本当の友達とかってそんなに何人も何人もいればいいっていうものじゃなくて、数少なくて本当に大切な人が何人かいればいいってよく言ったりしますけど、本当にそうだと思うんで、そういう結果がすごく出てるんじゃないかなと思います。で私これ質問何でしたかっていうと、質問箱とかをたまに Q&A みたいな感じで募集した時に本当にめちゃくちゃ質問来るんですよ。友達とよく遊びますかとか、よく会う友達いますかとか、友達はどうやったら作れますかとか、友達がいないのはおかしいですかとか、なんか結構その友達の数が少ないっていうことに対していろいろ不安に思ってたりとか、そういう風な考え方をされてる方が本当に多いなと思って、で実際私は結構数少ないって前々から言ってるんですけど、本当にみんなどうなんだろうと思って聞いたら、やっぱ私だけじゃなくて本当に今でもよく会う友達って本当に少ないし、それが普通だと思います。普通なんですっていう結果が出て、ちょっと私もホッとしました。でも友達が欲しいと思うんだったらやっぱり自分から声をかける強さは必要かなと思ってて、既婚者子持ちの方から独身を誘うのも気使うと思うし、逆もしっかり気を使うんですけど、そういうお互い気を使ったりとか、お互いやること、お仕事も家事家庭の話とかもいろいろあると思うし、そういうのでやっぱりなんとなく、別に喧嘩したとかじゃなくてなんとなく連絡を取れなくなるみたいなのが本当に多いと思うので、待っていてはダメだなと思います。友達と遊びたいんだったらやっぱそれなりにたくさん声をかけて当たって砕けるぐらいの覚悟でいかないと広がりはしないかなと思います。その人に問題があるとかじゃないと思うから、そんなに落ち込まなくていいと思うんですけど、11人以上っていうところに票を入れてくださってる方とかもいますけど、多分この辺は若い層かママ友的な感じでいっぱいで遊ぶとか、高校生時代の時のグループが大人数の団体とか、そういう感じじゃないかなと私は思います。友達たくさんいますか？今の年になって友達本当に数少なくていいなって思ってて、もう結婚ラッシュ出産ラッシュで仲いい友達が多ければ多いほどお金も出ていくし、それこそ私が基本的に人と話をする職業だからかわかんないですけど、休みの日までそんなに外に出て人と話したいみたいな感情がそもそも全く湧いてこなくて、できたらお家にいたいし、お家に呼べるぐらい本当に仲いい友達か彼氏か、もしくは一人かで全然十分かなって思ってしまうところがあって、あんまり昔みたいに友達の重要性をそもそも感じてないところはあるかも。友達の重要性は感じてるな。友達私が今でも仲良くしてる友達って学生の時の友達なんですけど、やっぱり頻繁に会わないけど味方でいてくれる感があるし、私前もの動画で言ったんですけど、昔すっごく仲良かった友達のこととかも思い出のまま閉じ込めておきたいみたいな気持ちが結構強くて、
今もこう継続的に会うことで友情をこう続けていこうとか全然なくって、なんか、いつの日か何かのきっかけで会うかもしれないから、その日までこう元気でいてほしいし、こう保存しておきたいみたいな感じだから、逆にそんな無理にライフステージ違う友達を誘って会ってもやっとお互いしたりとか、なんかそういうのが逆に全然煩わしいなって思っちゃう。やばい、なんかすぐなくなりそう。大丈夫？話なんかめちゃくちゃですけど、このラベルが可愛いワインを集めたいみたいな感じで思ってて、ワインソムリエみたいになりたいで、これ可愛いと思って買ったんですけど、そう、なんかワインボトルラベルが可愛いワイン、なんか今のところあんまり味の違いもそんなに分かってなくて、白でも赤でもスパークリングでもロゼでも何でも甘口でも辛口でもお願いしますっていう感じなんですけど、その辺をちょっとずつこう詳しくなっていくにはやっぱり量を飲むしかないかなとは思って、そうたくさんいろいろ飲みたいなと思って、で私こういうビジュアルから入るタイプなので、こういう可愛いなって思ったラベルのワインが2000円以下ぐらいで買えたら買って飲んで、ちょっとこう研究していこうかなみたいな、そんな風にしてて、なんかそれでめっちゃ太ったと思うんですけど、はい、ではだからその友達についての考え方はいろんな考えがあると思うんですけど、私本当に数いらないと思います。ないものねだりなんだと思う。多分私にそういう質問、友達のなり方とか友達がいなくて不安とかいろいろ言ってる方とかって、友達できたらできたで多分誘われてめんどくさいとか、気遣いすぎて休んだ気がしないとか、なんかそういうまた新たな悩みが絶対出てきますよ。だからほんとどっちがいいとかじゃないから、自分がそうなった方で楽しむ方法を考えた方が私は建設的だと思うんですよね。友達がいないんやったら、じゃあそう友達いないけどカフェとかおしゃれなとことか行きたいみたいなことを質問箱に書いてくれた方がいて、それやったら私だったら一人で行くメンタルを作るか、なんだろう、ほんと彼氏とかそういう人、カフェとかにも付き合ってくれそうな優しい恋人を探すとか、今いる恋人をこう調教してカフェにもついてきてもらうようにするとか、なんかそっちに振った方がなんかいい結果になるんじゃないかなと思ったりして、それか本当に昔仲良かった友達とかに連絡するか。連絡来たら嬉しいって思う人って多分私結構多いんじゃないかなと思って、みんな気使うから全然連絡し合わないと思うんですけど、いざ来たら結構嬉しくない？私は嬉しいなと思うから、そういう声かけてくれる友達のことは大切にしようと思って、そうだからそういう風に思ってくれるかもしれないんで、そのどれかかな。こんな感じでやってみたらどうでしょうか。これなんかあれ大丈夫かなこの動画。はい、じゃあ次いきます。じゃあ3つ目、友達の SNS 見ますか？はい、結果こちら。毎日もしくは定期的にチェックしてますが337票、流れてきたらたまに見るぐらいですっていうのが547票、超気になるし悩むことも多いっていうタイプが40票、気にならないもしくは見ない主義で、もはや別でアカウントを持ってますっていう方とかが239票という結果でした。はい、この結果を見る限りじゃあまず私の場合ですけど、私は、もはや全然興味がないっていうのもあるし、アカウント分かれてた方が自分のしたい投稿もできるし、自分が見たいものにいいねしたりとかできるし、全然興味がないアカウントをいいねしなくても何とも思われないしっていうのが気楽で、もう
早々にプライベートアカウントとは別のアカウントを作ってて、別にインフルエンサーになりたいとかそういうのを抜きにしても、そういう別のアカウントを作って、それで閲覧したりするようにしてます。で、逆にたまになんとなく気になったみたいな時とか、だいたいお盆の期間とか年末とか、なんか友達と連絡を取り合うようなタイミングとか、なんかそういう時にちょっとログインしてみるかみたいな感じでストーリーとか最新の投稿とか見て、出産してるよねみたいなのとかをちょっとチェックして、それで終わりぐらいかな。でも私がこの結果見て思ったのは、多分別でアカウント持ってるみたいな人って結構少なくって、メインのアカウントで友達の投稿も見るし、インフルエンサーの投稿も見るし、そこまで気にして見るわけではないけど、出てきたら見るみたいな感じでなんとなく見てるみたいな方が多いのかなと思いました。意外とめちゃくちゃ SNS の投稿で悩んでる人ってそんなにいないんだなっていうのが逆に驚きでした。なんか本当に私の質問箱とかによく来るのが、友達が全員結婚したり出産してたりっていうのを SNS とかで目にして、なんか精神的に辛くなることが多いですとか、友達の結婚報告を見ると自分と比べてしまってとか、よく目に入るし、それでマイナスに感じてしまうっていう人が結構多いかなって思ってたんですけど、意外とそうでもなかったので、そう思ってたのとちょっと違ったんですけどね。で、どんな感じで向き合ってますかっていうのも本当にいっぱいコメントをいただいたんですけど、友達の SNS は見ないし、そもそも SNS 交換したいと言ってくる人とは仲良くならない。この方がおいくつかわかんないですけど、私は大学生までの友達は SNS 普通に全然インスタつながってるとこたくさんあるんですけど、それ以降の大学もあるか、新卒で働いてた会社まではあるけど、それ以降転職して以降の人とか、大人になってから知り合った人とかについては、私のインスタグラムのアカウントはプライベートもこのアカウントも全く教えないようにしてます。それは結構私が気をつけてるっていうか、なんか自分の世界を守るためにやってることで、なんかやっぱなんだろうな、気にしいなんだと思うんですけど、根が発信したい欲とか自己開示したい欲とか陽気的な要素が強いから、それをこうやっぱ他の人の目があるとセーブしちゃうところがあって、何も気にせずに過ごせることがすごく自分にとってストレスフリーって分かってるので、その自分にとってネガティブな要素になってしまうっていうのがもう分かりきってるから、インスタ教えてほしいとか言われたりしても、もうインスタのほぼ見てないんだよねとか、わけわかんない理由つけたりとか、インスタは秘密にしてるとかなんかそんな言って教えないようにしてます。なんか親しい友達とかあるじゃないですか。もう私あれに誰を入れるとか誰を入れないとかもう考えただけでちょっと勘弁してほしくなる。今時の子は SNS にがっつりどっぷり使ったまま学生時代を過ごしてるだろうから、その辺が結構難しいですよね。そうネットニュースかなんかで見たんですけど、私らぐらいの年代がちょうど完全デジタルとデジタルじゃないのちょうど境目にいる人間な貴重な人類らしくて、その生まれた時からスマホとかありますみたいな層と、幼少期はずっと iPhone とかガラケーもなかったですみたいな層の間、昔はなかったけど途中からできたみたいな、どっちの良さも知ってるみたいな、それってそう言われたらすごい貴重かもと思って、いい世代に生きたなと思ったりしてみました。この世代がいいっていうわけじゃないけど、言われてみれば確かについてたなっていうこと、こういうの結構ありますよね。基本推ししか見ないです。リアカのつながりはないです。アリンさんは推し、ありがとうございます。あとインスタグラマー、インフルエンサーの投稿だけ見ますっていう人が結構多くて、私も結構そんな感じだった。アカウント分ける前までは。正直本当に友達の日常生活にマジで興味がなくなってきて、一緒に飲み会によく行くみたいな時は、飲み会誰と飲んでんのかなとか、この前の飲み会の写真上がるかなとか、なんかそういう楽しみがあったけど、もう全然旦那さんとどこ行きましたとか、彼氏と何年記念ですとか、子供が生まれましたとかにこう全然何の生産性も感じないみたいな
気持ちになって、生産性とか求めたらダメか。なんかその得る情報がないじゃないですか。ドーパミン中毒なんかもしれないけど、インフルエンサーがこう可愛いもの持ってて、それを私も買いたいみたいな、そういうのとか、美味しそうなお店が載って、そこに私も行きたいとか、なんだかんだそういう情報源として私はインスタを使いたいなと思ってるから、そんなに友達の日常に興味がないかもと思ってから、インフルエンサーばっか見てて、そうなってくるとアカウント分けた方が結構いいですよ。これ書いてる方もいて、 YouTube で配信者が結婚報告した瞬間フォローを外す、楽しいコンテンツだけ見るためにっていうことで、可愛い女の子とかが結婚報告したらいきなりドバッとフォロワー減って、すっごいその可愛い子と付き合えると思ってフォローしてたおじがめっちゃいたんだなみたいなの結構定期的になんかネタにされるじゃないですか。自分のフォロワーってこれワンチャンいけると思ってフォローしてたのみたいな感じで言ってる方が多いなと思うんですけど、私は多分こういう感情で外してる同性の方が多いんじゃないかなってなんかうっすうす思ってて、まあ今無限に配信者がいて自分で選んで見れるから、やっぱそんなちょっと自分と合わない要素がある人を無理やりこう見る必要がないというか、まあ結婚したらやっぱこの結婚絡みの配信が増えるっていうのはまあ普通にあると思うし、それを求めてない人はこういう風に外すっていうのは全然いいと思うし、そこでアンチになるとか一番人としてないと思うんですけど、こういう自衛的な感じでフォローを外すっていうタイプはむしろなんか優しいっていうか、私はありかなと思います。フォロー外すときになんか思んなくなったからフォロー外しますみたいな余計な一言書いて外す人いるじゃないですか。ああいうのはやめた方がいいですよ。結婚でこう幸せな人に水を差す一言を言ってから去るみたいなの本当に美しくないんでやめた方がいいと思います。でもそっとフォロー外すのはいい。やっぱ精神衛生のために本当に仲いい人だけにしてるとか、もうどんどんミュートするとか、やっぱそういう風に自衛しながらSNS 使ってる人が多いなと思いました。友達のは気にしないけど自分の投稿の愛はすごく考えてしまいます。わかる。でも私本当にずっと5、6年いつだろう、もう辞めた瞬間から一回も投稿してないんですよ。なんかでも存在を忘れられるぐらい、あ、そういえばこんな人いたけど元気かなみたいなぐらいの存在になりたいから、全然それでいい。ポジティブだけを吸収する場、ほんとそれがいい使い方です。X は推し活とニュースや政治などの情報収集用。そう、X 最近怖くて投稿できなくなった。なんか X とスレッズ民度やばくないですか？ちょっとわけわかんないところで炎上したくないと思って、なんかちょっと気楽に投稿して、で今はそんな注目を浴びるほどじゃないですけど、なんかそう怖いなと思って。でもやっぱりリアルタイムで情報が一番入ってくるっていうところとか、推し活とか新発売情報とか、そういうのが一番すぐに分かるのがやっぱ X だと思うんで、結構定期的に見るんですけど、見出したらめちゃくちゃ気になっていろいろ見るんですけど、精神衛生上良くない。インスタとはまた違う悪質感がありますよね。SNS のアイコン自体をホーム画面から消したら自然と見なくなりましたっていうことなんで、 SNS 中毒的にこの暇があったら見ちゃうっていう方は、そもそもアイコンから消す、ホーム画面から消す、検索しないと出てこないとか、そんな風にするだけで全然ほんと違うと思います。まあでも本当にこの年になったらもう一番はストレスフリーかどうかじゃないですか。ほんと不快なものは見ない、嫌な気持ちになるようなものは見ない、これに限るかなと思います。はい、じゃあだいぶ長くなってるので最後、こちら、恋人や旦那さんとのちょうどいい距離感、あなたはどんな感じですかということで、ちょっと分かりやすく既婚か未婚かを書いてほしいっていうのと、あとは理想の連絡頻度、あと恋人と何でも共有したい派か別々の世界があった方がいい派かっていうので
まあ理由も添えてもらえるとなおなしっていうことで募集させていただいたんですけど、まあ、これは本当に理想、実際に今どうかじゃなくてどういうのが理想かっていうのでアンケートを取っています。そう、やっぱ既婚か未婚かで旦那さんか彼氏かどうかで結構過ごし方違うかなと思ってこれを分けたんですけど、結構たくさん回答をもらってるのでちょっと全部を読み上げることはできないんですけど、やっぱり圧倒的に自分の世界は必要っていう方がほぼほぼ全員じゃない、すごい多くって、何人か全部基本は共有したいとか、カレンダーを共有したいとか、共有することに重きを置いてる人も結構いたかなとは思います。でもやっぱり別々の時間は欲しいっていう人が多いかなっていう印象です。なのでその結婚したくない理由に一人の時間がなくなるからっていうのを挙げてる方も多いと思うんですけど、まあ、なんだかんだ結婚しても多分こういうふうに思ってる方が多いし、自分一人の時間が完全になくなるわけではないのかなと思ったりしました。やっぱお子さんがいたらちょっと違うとは思うけど、それこそ最初の幼少期はつきっきりかもしれないけど、学校に行きだしたらちょっと日中一人の時間ができたり、会社との通勤時間だけでも一人の時間ができたり、自由にライブとか行きやすくなったりとか、なんかそんな感じで、なんかそこがネックになりすぎてる人は意外とそんなに一人時間なくならないのかなと思ったりしました。まあ私の理想は、私文章でメッセージのやり取りするの結構苦手で、文字打つのがもう本当にめんどくさくて、できたら電話がいいんです。電話か一緒にいるかどっちかがよくて、それ以外はあんまり連絡はそんなに頻繁にしなくてもいい。朝一と今から帰るよと、またお昼とか時間が空いてたら送ったりとか、まあなんだかんだずっと連絡を取ってるような気はするんですけど、本当に時間があればぐらいか。とにかく義務化されるのが嫌なんで、そう。でも同棲してたとしてもあれかな、日中なんか連絡が欲しいかも。今から帰るよとかでも。で、こう趣味についていろいろ書いてくださってるからもう本当に多かったんですけど、私の理想はお互い、私の理想っていうか必須条件で相手の趣味をバカにしたりとかけなしたりとか阻害したりとかしないことっていうのがあって、自分が好きでやってることにこう文句言われて嫌な思いするとかが嫌だから、そもそも同じ趣味の人がいいとか思わなくなりました。私結構音楽が好きなんですけど、昔付き合ってた人でなんかこういう音楽は嫌いみたいなことを普通に言ってくる人いて、なんかそういうのって結構ストレスなんですよね。別に一緒に行かなくてもいいけど否定は絶対にしてほしくないなってそこで思うようになったんで、なんならもう全然趣味は被んなくてもいいなって思ってます。で、お互いがお互いの趣味を認め合って何も見守るじゃないけど、そうだな、尊重し合える関係がベストじゃないかなと思います。でも一緒の趣味なのもまあもちろんめちゃくちゃいいなと思うんですけど、一緒の趣味だったとして完全に意見が被ることってないんだろうなって思ったら、無難に一緒じゃない方がいいかもとかまで思ってきて、私一緒にライブとかフェス行ける人がいいなと思ってたりとかしたんですけど、多分本当に全曲趣味が被るとかないから、同じアーティストが好きだったとしても違うかもしれないと思って。いやでもわかんない。私女の子の友達とずっと一緒にライブ行くけど全然楽しい。自分の世界も必要なふりするけど本当は共有したい。だって可愛いでもこの辺は未婚の方からのご意見なので、もしかするとずっと一緒の世界になったら自分の世界が欲しくなるかもしれないですね。でも可愛い。こういうこと言ってる子の方が絶対可愛いと思うんで、そう、この気持ちのまま結婚した方がいいんじゃないかな。でもそう、私は多分わかんないけど自分の世界も必要なんだよねとか、無理して嘘つかない方がいいと思う。
こう偽る人が多いと思うんですけど、いつかボロが出るし、ボロが出た時の感じって結構最悪じゃないかなと思うんですよね。でもこれは可愛いかな。これは可愛いか。なんだろう、お前そんなあんな言ってたのに全部嘘つきみたいな感じにこうなると恨みに出ると思うから、で本当にわがままに生きるようになってからの方が自分がモテてると思う。自分をいっぱい普通に主張して、それに付き合える、ついてこれる人だけでいいんじゃないかな。じゃないと続かないよって思います。夫婦だけど所詮他人なんで一人の時間は大切です。息抜き。そうですよね、結局他人ですもんね。私夫婦になったらもう他人として捉えられなくなるような気がしてる。他人として捉えられなくなったことでストレスが溜まって怒り散らかす未来が見える。今日入籍しました。おめでとうございます。これ多分アンケート取ったのが8月8日の令和8年8月8日ゾロ目婚です。おめでとうございます。私は何でも派。夫は言わなくていいことは言わなくていい派。でも私もこういうタイプかもな。私は何でも言っちゃうからオープンではあるかもしれないけど、その分こうストレスにはなってるかもしれない。でもそれをこう母のような心で全部聞いてくれる人がいい。あらさ結婚願望ありなのに今日別れました。しかも自然消滅。ハリーさん、皆さんの話楽しみです。ということでなんか並べて話したのちょっと私が悪いな。私が悪いけど、でも自然消滅で別れた話私どっかの動画でしませんでした？自然消滅で私も別れたことあるんですけど、自然消滅で別れるようなやつは別れてよかったと思うから大丈夫です。しかも結構著名人が晩婚ですごくいいお似合いカップルとかがいるから、私自身31、2ぐらいだけど、あんまりこうなんだろう、アラサー30歳っていうのが節目に感じなくなってきたなっていう気がして、本当に有名な方々のおかげな気がするんですけど、まだ全然大丈夫だし、ずっと付き合ってて別れたその次の彼氏と秒で結婚するっていうパターンもあったりするし、まあほんと人生何があるか分かんないですけど、私はこういうネタをいっぱい持ってる方が人生が豊かになると思ってるので、自然消滅で別れた経験値をゲットしたっていうことで良かったんじゃないでしょうか。同じ部屋にいて別々のことをしていても全く苦じゃないかどうかが大切な条件です。私もそうです。本当にそう。私結構ずっと会いたい、一緒にいたい、電話したいタイプだけど、別々のことはしてたい。全然テレビとかも違うの見ててもいいし、でも一緒にいて苦じゃないっていうのが理想かつ必須条件ですね。そう、2、3時間とかに1回とか2回とか数回とかでもいいけど、決め事の際は即ラリー必要。これもしてくれる人がいたら結構いい人やと思う。ここは決めないととか、この返事は早く欲しいよねみたいなのを察してくれる人が好き。なんかほんと困って連絡するときあるじゃないですか。雑談的なやつじゃなくて、本当に今この答えが知りたいみたいな時にすぐ答えを返してくれる人が軽率に好きになりますね。相手の知らない部分があってもいいけど、私は勝手に相手に共有しちゃう。だってどう思います？私は全然逆で、相手の知らない部分は全部知りたいけど、私は勝手に知らない部分を作りたくなっちゃうかも。全部を知ってると思うなよってやりたい。一番の味方でいてくれるけど干渉しすぎず一人時間もあるのが理想。本当にそれはそう。一番の味方ではあってほしいですよね。味方じゃないんだったら一緒にいないでほしいですよね。敵だったら。でも一番か。別々の世界は必要でも予定を共有した方が助かるかな。楽で。私はその予定は結構共有したいんですけど、共有する方法はカレンダーとかはカレンダーアプリとかは使いたくないなと思ってる派で、というのも
なんだろう、カレンダーアプリに自分の予定を入れて共有するのってすっごく仕事チックじゃないですか。私が通常の会社員としての仕事でいつもやっていることすぎて、それをなんかこのパートナーともするのが結構嫌だし、私のカレンダーって本当にやることをいっぱい書いてるんですよ。宅急便が来るとか、なんかそこまで全部知られたくない知られたくないっていうか、なんかけどいつ誰と遊びに行くとか、再来週は予定が入ってるとか、そういうのは普通に口頭で伝えるし、口頭で聞くし、聞いて自分の生活に影響あると思ったら自分のカレンダーには入れるんですけど、もうなんかシェアされるのはちょっと違うかもしれないな。でもなんか楽ちんだからカレンダーアプリとかでペアーズじゃないか、なんかそういうシェアする機能でシェアした方が楽ちんっていうこといっぱいいますよね。30歳独身、彼氏は暇つぶし、かっこいい。で、そこの結婚願望ない人を、私含めお互い結婚願望ない人同士じゃないと良くないとは思います。お互いが暇つぶしと思ってないとね。未婚もうすぐ既婚かわいい。そうで、既婚で毎日連絡して毎日ラブラブですっていう人がこんだけ回答がいただいた中で一人だけでした。だからこの方ドレスなんですよね、アイコンも。だから新婚さんなのかわかんないですけど、そう結構意外とみんな私みたいな、なんだろう、自分の時間も欲しいし自分の世界も欲しいし、そんなにこうべったりしたいわけではないけど結婚っていうところに着地してる方が多いんだなと思いました。この辺は多分あらかじめある程度話した方がすんなりいくんじゃないかなって思う。付き合う前とかに聞いたらいいんじゃないかなと思ったりします。自分の時間が欲しいタイプは友達が多かったり趣味が多いタイプの男性を見つけて、ずっと一緒にいたいとか何でも共有したいタイプはそうじゃない、一人時間を大切にするようなタイプを探すのが一番手っ取り早いような気がします。あんまりグビグビどうなんだろう。こういうワインって何日ぐらいで開けるもんですか？こう同時進行で何本か一緒に飲んでいったらいいのかな。一気に全部飲み合って次のボトル買ってまた開けてみたいな感じなんですけど、結構なんかこう並べたいんだよな。儚い、一瞬でなくなっちゃうから。ご飯めっちゃ少ないと思ってたけど結構お腹いっぱいになりました。やっぱりゆっくり食べることって本当に大切なんだと思う。多分 YouTube 撮ってなかったらブワーって食べてブワーって飲んで全然まだまだいけるみたいな感じになってると思うんですけど、話しながら食べながらだからゆっくり1時間半ぐらい撮ってるかな。あとカメラのデータ容量があと6分なんでそろそろ終わりたいと思います。じゃあそんな感じで以上、どうだったでしょうか。ちょっと大丈夫かな、楽しいかなわかんないけど、本当に普通に飲みに来たみたいな感じの気持ちで喋れたらいいかなと思ってちょっと見ながら喋ってみました。ぜひ感想をお聞かせいただけると嬉しいです。アリー酒場って今勝手に呼んでるんですけど、なんか他にいい名前あったら教えてください。なんかチャット GPT に相談してスナックアリンとかなんかそんな、なんかちょっと覚えやすいキャッチフレーズ的なやつでいいやつないですかっていくつか出してもらった中で、スナックとかだとなんかちょっとママとか違くないかみたいないろいろ考えて、なんかその酒場ぐらいのラフな感じがいいかなと思ってそんな言ってるんですけど、はい、晩酌企画みたいな感じでやらせてもらえると嬉しいです。トークテーマはいろいろ毎回変えていこうかなと思って、もっと恋バナチックなものとかお金関係とかそういうなんか女子会で盛り上がれるみたいな話をしていけたらいいかなと思ってます。はい、皆さんゴールデンウィークじゃないやお盆休みいかがお過ごしでしょうか。ぜひちょっとしたゆっくりしたフリータイムの暇つぶし気分転換になったら嬉しいです。ということで最後まで見てくれて一緒に飲んでくれた方、一緒に飲んでくれてありがとうございます。また次の動画でお会いしま
た次の動画でお会いしましょう。アリンでした。はい、お疲れ様でした。どうでしたか皆さん。なんか最近お酒を飲みたい欲がすごくて、しかも連休って悪いことしないといけないみたいな気持ちになりません？多分ならないかもしれないけど、なんか連休は昼から飲むのが連休の一番の楽しみだろうみたいな、そう不節制であればあるほどいいみたいな感じの気持ちにもなってて、すっごい飲んじゃう。もう全然昼から飲むし、編集しながら飲むし、深夜にお菓子食べるし、ほんとダメ。私はまだお酒が残ってるので、どうしようかな。今日編集できるかな。ちょっと編集しながら飲んでいきたいなと思います。ぜひ何でもいいからコメントください。なんかこんな話をしてほしいとかでもいいかも。でもちょっと最近自分がコメントの返信が遅かったりとか手が回ってなかったりとかする時もあるので、返事が結構遅くなる時もあると思うんですけど、ちょっと多めに見てほしいかも。パソコンを開いた時とかにパソコンで返したりとかしてて、本当にその返事が遅いからちょっと嫌がってるとかそういうの全然ないんで、そこは分かってほしい。お腹いっぱいになった。意外と。じゃあおまけもう終わります。カメラ切れそう。じゃあね、またね。